今日の北海道はだいぶ冷え込みまして、また雪の方もある程度しっかりと降りました。札幌市内でも10センチを超える積雪となったわけなんですけども、明日はまたガラッと様子が変わってくる、そんな状況となりそうです。まずは気圧配置の方から見ていきたいと思いますけども、こちらが明日3日金曜日午前9時の予想天気図なんですが、前線上に低気圧が発生し、これがだんだんと近づいてくるといった状況となります。この低気圧に向かっては暖かい空気がぐっと入ってきますので、それによって気温の方が上がってくるといった状況とどうもなりそうなんですね。で、気温の様子も見ていきたいと思いますけども、今日の札幌、白い点線が今日の気温になるわけなんですが、まあ、ほとんど1日を通じて氷点下だといったような状況でした。ただしここに来て徐々に気温が上がり始めてきています。20時20分現在 0.8 度ということで、こちら黄色の線がこれからの予想なんですけども、明日に向かってどんどんと気温の方は上がってくるといった状況なんですね。ということで、今夜から明日にかけて北海道内の方では雪から雨に変わるといった流れとなりそうです。それでは明日の天気の分布見ていきたいと思いますけども、こちらの方を見ていきましょう。白が雪です。ピンクがみぞれ、それから青が雨なんですが、時間を進めていくとですね、こちらの方だんだんと雨のエリアが広がってくるような状況となります。午後になってくるとほぼ全道的に降水があれば雨といった状況となるんですね。ですので今日積雪があったところもこの雨によって溶け出してくるといった流れとなりそうです。またその後前線が通過した後は、再び寒気が入ってくるということもあるので、夜遅い時間になると再び雪の方が降り出してくるといった流れとなりそうです。ですので積雪があって一旦溶ける、それがまた再び雪となってそれが積もってくるといった状況となりますから、路面状態はかなり悪化するという形となりますので、十分に注意をしてください。また詳しい雪の情報などはウェザーニュースのアプリの方もご覧ください。